れお前。何球かかっても大抜きに完投させろよ。もういいわこいつ。ほな、また来シーズンは優勝できるとええな。 B クラス落ちは間違いない。借金生活も見えてきた。もうチーム作りからやり直せや。あかんね。長年の同じメンバーが同じことして同じように負けてるだけや。伏兵の HR もないし何も可能性ない。最悪なことに佐野が左ってだけで偶然ヒット打ったからな。今日だって梶原無駄遣いしてるし、阪神さん立てした時優勝優勝言ってた奴らは未だに思う。去年の勝ち星なんて何の意味もなかったのにね。5点ビハインドで1点台のリリーフが出てくる鉄壁のブルテン。7月に足が打たなくなった上に守備も悪いところばかり出るようになった。バワー今永東あたりは宝の持ち腐れや。 B クラスにならないと三浦続投だぞ。何としても3位だけは避けろ。今年 B になって今永立ち抜けたらファン減りそう。 TBS 時代からのファンはやめないだろうけど、大抜きも来年は表ローテのに3番手なんだから頑張ってもらわんと。正直ここまで打てないならどうしようもないやろ。バウアーはこんなとこいたらストレスで死んでしまうわ。佐野の守備が外になるだけでも釣りくるわ。球場行く時点で絶対勝てるわけじゃないと思っていくからね。勝ち負け関係なく楽しめる。ご視聴ありがとうございました。